こんにちは、さとひろです。さすけこさすけこさすけくんがまんま中なんですけど、とにかく僕立花さんもさすけという柴犬飼ってるって今知りました。いました。立花さん散歩してる柴犬のサスケくんと、結果としてはですね、びっくり。全然国会議員が国民の上買ってたんだ柴犬。名前も一緒だよサスケくん。びっくりだね。まあ 2% 程度の得票率ではですね、まあ、いかんともしがたい。サスケがまたうんこしました。よいしょ、サスケ。うんち2回出たね。うんち2回した。よかったね、サスケ。いいうんちしてくれてる。ね。めっちゃ優しいですよ、立花さん。適度な柔らかさ。めっちゃ優しいんだけど。も健康です。健康です。なんであんな吉岡君に怒ったのかな、はい、だから、まあ 2% の得票では。なんでかな、まあね。国会で多数を取ることができないと。ちょっといろんなね あるからね、価値観なんだろう。まずは皆さんが、はい、NHK に安心して受信料の不払いができればいいわけですよね。 NHK とぶっ壊してください。立花、ね、さん、 NHK の予算も否決承認しないということを、まあ、このままだと国会は